休養があって調整をしてきましたホームのいわき FC です。両チームのイレブンがピッチに入ってきました。宮本、間で受けた有馬、もう一度宮本、間を取りました。佐賀のクロスが入ってくる、ヘッド、クロスバー。岩渕から日高、アドバンテージを見ています。日高の低いボール、シュート、古川ダイレクトで合わせていきました。今シーズンはまだここまで1ゴール。クロスが入ってきて大久保のシュート、こぼれてきて田口、新井が打つ、シュートに行く、トリッキーなシュートに行きました。石川、そして星、ここで長いボールです。前に出てきました、シュートに行く、鈴木のヘッド、先制ホームのいわき、鈴木翔太が決めました。2人に挟まれながらだったんですが、後ろから出てきたので勢いがありました。糸原が防いだんですけれども、そこにしっかりと鈴木が入っていたという。この試合ではもちろん2失点目は喫したくありませんが、前に出ていかなくてはいけません。間を通して長いシュートに行く、ダイレクトで行きました有馬。狭いところでしたが長いがよく通して、迷いなく直接右足を振り抜きました有馬です。山下巻いてくる、鈴木、キーパー糸原抑えました。ゆっくりとボールをセットしましたキーパーの鹿野。ここで長い笛です。ホームのいわき、前節の悔しいドローを